こちらに来て、このジャスミンの木を私が植え替えました。春に咲くというのに今咲いてます。つぼみもこんな感じでいっぱいつけてます。それにセミが鳴き出しました。今日初めて聞きました。孫の泣き声と競争してます。セミの鳴き声聞こえますか？どこかに飛んでいってしまいました。